こんにちは。チベットディスピックでは、チベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。チベットのテッド総員の構想が中国当局に連行された後、行方不明になっています。メンバチン主席大臣は中央インド歴訪を終え、ダラオジに到着しました。ヌンジルマ大臣はチリタラパカ大学でチベット問題を講演しました。ジャンラタランドマ大臣はサラコートチベット学院創立記念式典に出席しました。新任チベット巡回司法委員が就任宣誓をしました。アリアスワンゲブ代表は北海道でチベット支援者と会談しました。今週の慈悲の年の記念行事の動向に関する内容を報告します。今週、チベットのアンド地方で新たな強制思想の事例が明らかになりました。決定総員の構想が中国当局に連行され、その後、消息を絶ったというものです。昨日公表された報告書によりますと、中国当局が同総員の僧侶であり、教師でもあるゲシ君直中大師を総員から連行してから8ヶ月が経過しましたが、現在に至るまで中楽氏の容体や行方に関する情報は一切ない状態です。ゲシ君直中大師は2024年12月、三州県警察によって恣意的に逮捕されました。警察は中楽氏の部屋を捜索し、学術会議の記録やその他の私物を押収したと伝えられています。ゲシ君直中大師に対する恣意的な逮捕及び外部との連絡を遮断した拘束は、チベット人の権利に対する組織的な侵害にあたります。こうした強制思想の事例は後を絶たず、特に住職や教師、芸術家、環境保護活動家、学者、地域指導者らが標的となっており、勾留中の拷問や死亡のリスクが高まっています。中央チベット政権のペンバセン主席大臣はナニタルとデリーでの中央インド歴訪を終え、昨日ダラハウジに到着しました。ナニタルとデリーでは、主席大臣はチベット人マーケット、総員、小医療センター、学校、チベット定住事務所、地域の協力組合センター、さらにデリーでのチベット難民受け入れセンターを視察しました。各地での演説において主席大臣はチベットのためのロビー活動の重要性、中央チベット政権とチベット問題双方の基盤であるチベット民主主義の三本柱を守ることの意義、中道政策の堅持、そしてインド政府の規則や法令を遵守する必要性を強調しました。また、ダラムサラで予定されているダライラマ法の90歳誕生日を祝うため、世界中のメディア関係者や芸術家が集結した要素について概要を説明し、法が世界的に尊敬と注目を集める存在であることを示す機会になると述べました。主席大臣は8月15日のインド独立79周年を祝うためルディアナへ向かいました。中チベット政権情報国際関係省のナンジルマ大臣は先週水曜日に初のチリ訪問を開始しました。今回の訪問には、ラテンアメリカチベット事務所代表のジンメツリン氏やインドのデブロスリン総員の僧侶らが同行しました。大臣は金曜日にタラパカ大学でチベットの響き、亡命下における文化と伝統を通じたアイデンティティの継承と題した講演を行いました。大臣は困難な状況の中でも伝統と文化遺産を守り続けてきたチベット人の強靭さについて語り、さらにダレイラモ法の転戦問題の重要性を強調しました。レプンロセリン総員の僧侶たちは観音菩薩の砂曼荼羅を制作し、仏教儀式を執り行いました。また大臣はラテンアメリカ事務所が主催したダレイラモ法の90歳誕生日祝賀行事にも出席し、法の4つの基本的制約、中国チベット紛争、そして転戦問題における中国の介入の増大について演説しました。さらにチベット支援活動の推進のため大臣はチリ立法首都バルパライソを訪問し、チリ議会チベット友好会の会長バラド・メルセビーチ・ベルドゴ議員と会談し、サンティアゴの台北経済文化事務所所長であるリュウ氏及びチリの複数の議員らと会談しました。昨日、中央チベット政権のジャンラ・タラムトマ大臣がサラコとチベット学院の創立27周年記念及び卒業式に出席しました。式典で大臣は亡命中の若い世代のチベット人がチベット語と文化を育むことが極めて重要であることを強調しました。また、チベット本土での自由の欠如や中国政府によるチベット人のアイデンティティと言語を意図的に根絶しようとしていることを指摘しました。
この式典では、チベット言語学研究館の第3期修士課程が卒業し、一部の教員には名誉称号が授与され、さらに年間の成績優秀者が表彰されました。今週月曜日、ミマルド G 氏はチベット最高司法委員会の新たな巡回司法委員に就任し、石ワム主席司法委員長の主催により宣誓式が執り行われました。今回の任命以前、ミマルド J 氏は内務省で住宅資産管理官を務め、さらにネパール、ブータン、デリのチベット人居住地に関する責任も担ってきました。チベット事務所日本代表部のツワンゲブアリア代表は先週日曜日に北海道を初めて訪問しました。代表はチベット支援者のグループに対し、ダライラマ法の反省とその遺産、仏教が世界に果たした貢献、チベットの歴史、中国による占領、そして亡命下にある現代のチベット人の状況について講演を行いました。また、清水町の辻康弘町長とともに十勝清水の農場を訪れて、町役場の農業活動を視察し、さらに札幌市中心部にある成田山新勝寺北海道別院も訪問しました。慈悲の年を記念して、スイスチベット友好協会はバゼルチベット人コミュニティと協力し、バゼルで3日間にわたるチベットフェスティバルを開催しました。チベット文化を直接体験しようと多くの来場者が訪れました。フェスティバルでは伝統的なチベット音楽や舞踊の公演、祈祷式、工芸品の店、ダレイラマ法の写真展、さらにはドキュメンタリー映画の上映など多彩なプログラムが行われました。インドではポンダ宗教居住が中心となり、ポンダサヒブの各大学や教育機関でダレイラマ法の4つの基本的制約をテーマとした3日間の講演会を開催しました。講演はダレイラマ法のヒンディー語通訳者であるカイラシ・チャンドラバウダ氏が司会を務めました。また、インドとチベット古代からの絆と現在のつながりと題した展示も行われました。ポンダ中村居住事務所はヒマチャプラディッシュ初代首相、故ヤシュワンチン・パルマーシーの誕生日を記念し、伝統舞踊や中央チベット政権チベット博物館による展示、メンチ館支部による無料診療などを行いました。また、南部チベット代表事務所、モンドゴドチベット人居住区事務所、カナタカ州のチベット支援団体が合同で、インドへの感謝イベントをチトラドルガで開催し、同州の元首相であったニジャリンガッパ氏を追悼しました。この行事には、チベット事務所インドのジグメジュネ代表が来賓として出席し、インドの複数の閣僚数名が主賓として出席しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただき、ありがとうございます。